動画する書体があるから、スローシャッターできちんといいサンプル映像になるからさ、で自分のカメラの特性、それと水の流れをシャッタースピードを変えることによって、どういうふうに症状が、変わるんだということをさ、確認してやってる今、ブラックが、仕事を取ってるからさ。